どうもベルです。今回は、ドゥームスデイの初心者ガイドということで、アイランドレイドについてやっていこうかなと思います。アイランドレイド、もともとは、ドゥームスデイのメインコンテンツだったんですけども、闇の封鎖や、初頭レイドの追加があり、開催されなくなっていた、コンテンツなんですよね。ただ、先日のアップデートで、再開されることになり、ルールなども、変更がありました。また、アイランドレイドは、初頭レイドと、ルールがかなり異なりまして、初頭より油断してたら、もう一瞬で兵士と資源がゼロになります。楽しいイベントなんですけども、危険なイベントでもありますし、戦略性も非常に高いんですよね。そのあたりの話もいろいろとしていきたいと思いますので、ぜひ最後までご視聴いただけると嬉しいなと思います。では、早速やっていこうと思うんですけども、まず大前提として、このアイランドイベントは、各週火曜日に、マッチング開始。そして、その火曜日の日本時間21時にマッチングの結果発表。そして、水曜日の朝9時から、翌週の月曜日の朝9時まで、計5日間のバトル期間がある、初頭と同様に、長期のイベントです。そして、アイランドレイドは、1マップに8同盟。7同盟以下になる場合もあるんですけども、基本的には8同盟で戦います。そしてこの8同盟。各々同盟を組むことはあっても、基本は各同盟、個々のバトルになります。そして、このアイランドレイドの目的ですね。こちらについて、まず語っていきたいと思うんですけども、アイランドレイドの目的は、マップにある、各都市を、村ですね。そちらを占領することによって、古代のコインを、獲得します。で、この古代のコインをたくさん集めるのが、このアイランドの目的です。そして、この古代のコインは、各都市を占領している場合のみ獲得することができて、他の同盟に、都市を取られてしまった場合、その古代のコインは失われてしまいます。そしてなおかつ、アイランドレイドの終了時点で所持している古代のコインの量によってランキングが決定します。アイランドって、あくまで、各同盟の、個人戦になっていくんですけども、見張り台の耐久度って結構低いじゃないですか。なので、相手がオフラインの時間に攻め込めば、一気に見張り台を破壊していける反面、逆に、こっちが寝てる時間に攻め込まれてしまって、たくさん都市を持っていたとしても、朝起きたら、もうゼロになってしまっているということが平気で起こります。そして、見張り台が壊されてしまうと、終末の光の保護。こちらですね。こちらが、なくなってしまうので、シェルターが、攻撃されてしまうということが起こります。というか、それを狙って、見張り台を破壊して、領地外に、していきますね。相手の。で、このゲームのシステム上、数千万円課金した、もうパーツをフルカンストさせた人であっても、オフラインになったら、全然兵士ゼロになるんですよ。なので、
初等レイド以上に気を抜いたらダメなイベントです。もう安全なのは、このヘリポートの中にいるか、シールドを貼ってる場合のみです。でも、この動画で一番大事なのって、もうここなんですよ。もうアイランドで油断は本当に大敵です。必ず、もうオフラインになるときは、ヘリポートに戻るか、シールドを貼りましょう。移転代やシールド代がもったいないという意見も本当にわかるんですけど、兵士をもう数百万人、もう全滅させちゃって、資源がゼロになるよりかは、もう圧倒的に安上がりなので、本当に慎重にやっていただくのが良いのかなと思います。そして、このアイランドレイド、どういう風に、立ち回っていくのが良いのかというところについてなんですけども、1マップにつき8同盟あるわけなので、単独で他の7同盟相手にしても、そりゃ勝てないじゃないですか。なので、基本的にアイランドでは同盟関係を結んでいきます。基本は、火曜日の、21時のマッチングが確定したタイミングで、各同盟のリーダーや外交官が、連絡を取り合って、同盟関係を、組んでいくわけなんですけども、そりゃ、みんな勝ちたいわけじゃないですか。なので、基本は、連絡待ちをしないで、積極的に、アクションを取っていく必要があるのかなと思います。で、この外交をする上で、本当に大事なのが、強い同盟をちゃんと見極めるっていうことが、本当に大事なんですよ。で、このゲーム、戦力イコール強さでは、もう全くなくて。過去に戦ったチームとかで、ここ強かったなっていうところや、この人強いなっていう人がいる同盟だったり、キル数やパーツの育成度などを鑑みて判断していただくのが良いと思うんですけど、ここを詳しく話し出すと、もうそれだけで平気で動画1本作れちゃうので、今度、強さについての動画とかで詳しく話そうと思ってるんですけども、もうアイランドの半分は、もうこの火曜日の外交でもう決まると言っても過言ではありません。なので、なるべくその時間にインできる人を一時的にリーダーにしていったり、外交担当の人がすぐ動ける状態にしていただくのが良いのかなと思います。そして、実際のアイランドの戦いのところについてなんですけども、まずは見張り台を伸ばしていく必要がありますね。諸島同様に見張り台を立てていくためには、同盟の建物材料が必要になるんですけども、この入手方法が諸島レイドとは異なります。諸島レイドだとスカベンジャーなどを倒すことによって獲得できると思うんですけども、アイランドの場合は、こちらの寄付で獲得していくことができます。ただ、このアイランドレイドの寄付で、貯めていける、同盟の素材の量についても、上限がありまして、今、こちらですね。初日は5万で、2日目以降、どんどん増えていくんですけど、で、その結果、これ何が起こるかというと、初日に立てることのできる塔の本数に制限があるんですよね。12本目以降の塔は、1本の塔を立てるのに、5万以上の同盟の素材が必要になるので、実質的に、初日は11本の
塔しか建てることができません。なので、アイランドの、実際のメインのバトルの開始っていうのは、2日目以降になることが多いのかなと思います。なので、2日目からもうどんどん見張り台を立てていくイメージですね。で、それで、2日目が、このレベル7の都市ですね。すいません、これ6だったんですけど、レベル7なので、こちらですね。こちらの所有権を、巡っての争いを、していって、3日目に、レベル7の都市へ、攻撃することができるようになるので、ここを占領することを、目標としていただいて、そうすると、4日目の、開始時点、土曜日の朝9時ですね。で、そのタイミングで、レベル7の都市を所有していた同盟は、ボーナス報酬として、シーズンショップで交換するための通貨。こちらですね。シーズンの功績ですね。これらなどを獲得することができますので、土曜日の朝9時にレベル7の都市を占領するというのも、このアイランドの目標の一つになるのかなと思います。で、そして、日曜日の朝9時にレベル8の都市が開放されて、月曜日の朝9時に終了となるのがアイランドの一連の流れです。で、そして、戦っていく上で、大事になることとして、一番は、無理をしないっていうことなんですよね。この見張り台。これって、耐久度的に、優勢な時かつ、相手の主力がいなかったら、もう一気に落とせちゃうんですよ。兵士もたくさん、損失出していって、損耗費的に負けてる状態で、無理に今のラインを保つことができても、相手の主力が、ごめんなさい、味方の主力がオフラインの時を狙われて攻められちゃったら、そこの頑張って保ってた分の兵士無駄になっちゃうので。で、また、アイランドや諸島、毎週、どっちか来るじゃないですか。もちろん、全力で戦うの、いいと思うんですけど、正直、敗戦濃厚の戦いで、めちゃめちゃ無理して、もう次回以降、ほぼ戦えなくなりましたっていうのが、問題なんですよね。奇襲すれば、正直、一時的にせよ、前線は上げれちゃう以上、ある程度、相手との損耗比率を意識して、見張り台を落とすよりも、相手の兵士を多く倒す。で、そして、相手の戦えるプレイヤーっていうのを、どんどん減らしていって、前線を上げていけば、相手も押し返せなくなるので。で、そして、4日目の朝に、レベル7の都市を占領することを目標としていって、で、最終日は、同盟相手とのランキングの調整などあると思いますので、都市の取得などを行いつつ、いつ相手が逆襲してくるかわかりませんので、野襲含め、警戒を怠らないようにして、終了を迎える。これが良いのかなと思います。で、このアイランドで、もう本当に気をつけるべきなのって、野襲なんですよ。日本時間の朝3時とかもうそれくらいから、押されてる同盟が動き出して、都市を取りに来ることって全然あるんですよ。で、うちも昔、朝の4時から、一気にやったことあるんですけども、格上に対して、一矢報いるんだったら、それしか方法がないので、自分たちが、都市を取っていて、有利な状況であったら、その野襲を
警戒して、連絡体制をちゃんと取っておくなり、主力のログイン時間を分散させるなりの対策をしていただくのが良いのかなと思います。で、これ逆に、自分たちが押されてしまっている状況であれば、4日目までは押し込まれてもいいから、損耗費が勝っている状態でのみ戦闘を行う。で、そして最後勝算があれば、日曜日の夜か深夜、もしくは月曜日の早朝より攻め込んでいただくのが良いのかなと思います。で、もし、ヤシをかけるならっていうところで、結構大事になってくるのが、この同盟の技術のスキルにあるインフラ構築です。で、これ、見張り台の建設速度を一時的に上げれるスキルなんですけども、あくまで奇襲なので、相手がオフラインの間に一気に前線を上げたいんですね。で、そうなれば、なるべく早く建設したいじゃないですか。で、普通だと、20分くらいかかっちゃうと思うんですけども、このスキル使えば、もう10分くらいで1本塔を作れるようになるので、1時間でもうかなりラインを上げることができます。なので、このスキルを最終日使える状態にしておくっていうのもかなり大事になってくるのかなと思います。で、これはあくまで戦闘での立ち回り。戦術の次元の話で、外交などの戦略も非常に重要になってきます。で、結構アイランドでは、4同盟対4同盟の戦いになったりすることも多いんですけども、同盟全体が負けてしまって、時には降伏したり、いろいろあると思います。ただ、個人的になんですけど、他の同盟がまだ諦めてなくて、戦ってる時に単独で講和すると、めちゃめちゃ恨まれます。早く降伏した分、短期的に見たら、その分利益を享受できる可能性って大きいんですけど、他の同盟から見たら、もうそれ裏切り者みたいな感じなんですよね。押されてる状況でも諦めないチームって、戦闘でも強いチームが多くて、確実にそこからヘイト買うので。で、そして、毎週、アイランドか諸島が来るわけなので、そのチームと、またマッチングすることを全然考えられるんですよ。で、普通に考えて、裏切り者とまた組みたいですか？組みたくないんですよ。もちろん、その同盟とマッチングしなくても、毎回毎回、利己的に裏切ってると、噂が回って、同盟組む相手がいなくなっちゃうので、長期的に考えると、デメリットの方が多いと思いますので、なるべく裏切りなどはしない方が良いのかなと思います。で、また、アイランドには、諸島同様に個人ポイントの概念もあります。相手の部隊をキルしていったり、兵士を訓練したりなどで、ポイントを稼ぐことができますね。ただ、訓練のミッションはあっても、諸島のような、訓練のランキングがあるわけじゃないので、あんまり訓練で、ポイントを稼ぐのはお勧めできないのかなと思います。で、それに加えて、ゾンビ狩りも安全エリアがないので、非常に危険です。ゾンビ狩りしてるとこ、めちゃめちゃ狙われるので。なので、基本的には、戦っていって、ポイントを稼いでいただくのが良いのかなと思います。で、こちら、8000万ポイントまで、段階報酬あるんですけど、もうこれ本当繰り返しになっちゃうんですけど、毎週アイランドか諸島が来ます。
なので、無理して達成するのは、正直やめた方が良いのかなと思います。もちろん、たくさんポイントを獲得した方が、いいに越したことはないんですけど、毎回無理してたら、いつか息切れしちゃうじゃないですか。で、このランキングもあるんですけど、正直割に合いません。全く割に合いません。正直これ、美味しいのってトップ10なんですけど、トップ10に入るのに、どれだけの資源と時短を使うのかっていうことを考えると、もうめちゃめちゃ大赤字です。初頭だと、個人のランキング報酬の上位報酬に、イオン化エネルギー装置のかけらがあるので、強い人は結構無理してでも狙いに行くことあるんですけど、アイランドは本当に割に合わないので、ポイント稼ぎしたり、戦闘を楽しむのはもちろんめちゃめちゃいいですし、都市の争いで、ポイントがたくさん稼げたり、同盟の援軍に行って、結果的に、ポイントたくさんとかは、もうすごいいいと思うんですけど、無理にランキングを狙うのは、しなくて良いのかなと思います。で、また、このマッチングについてなんですけど、いやーもうこれ、謎なことが多いですよね。これまでの勝敗とかで考えられてるとか思うんですけど、一つ言えることとして、純粋な同盟戦力でマッチングはしてないですね。で、このマッチングの基準の一つになってる、この強さのところ。で、これって、おそらく上位30人くらいの戦力を、参考にして、多分いろいろ係数かけたりしてると思うんですけど、あとは、これまでの勝敗ですね。前回勝ってると、上位のマップに行きやすくて、負けてると、前回よりも、下位のマップに行きやすいイメージです。ただこれ、アイランドでの強さが、3割以上違っても、平気で同じマップになるので、もう、どのようなマッチングになるかは、もう正直、祈るしかないのかなと思います。ただ、アイランドは、もう非常に楽しいイベントで、報酬もそこそこ美味しくて、適度に遊ぶんなら、もう本当にいいイベントなのかなと思います。局地的な戦闘も大事なんですけど、あくまで同盟同士の戦いなので、戦術や外交、戦略なども重要になってくるイベントです。ただ、もう気を抜いたら、もう一瞬で兵士と資源がもうゼロになっちゃうので、もう優勢な状況であっても、油断せずに自衛を徹底していただくのが良いのかなと思います。はい。ということで、今回の動画はこの辺りで締めたいなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。